もらったもの、買ったもの、そしてメンバーへ、アンマンシルクのあわあわ。今日のアンマンちゃんでございます。アンマンちゃんがね、これからシルクの泡地獄です。さあ、シャンプーだということに気づいたアンマンちゃんが、ガーンって顔してる。ただの水遊びだと思ったのにって感じになってる。でもいい子にしてますね。もうってアマンちゃんの匂いが変わっちゃうじゃないって感じかな。こんな感じでね、泡をね、塗りたくっております。迷惑そうなアマンちゃんです。それでは本編スタートです。どうもプニでーす。お元気ですか皆さん。プニです。わかってるよって話。一つねお知らせがあります。メンバーをね作るときに話してたんですけど、合計期間がね1年経った方に記念品を送りたいと。この動画をアップした時点でね4人いらっしゃるんですよね。なのでその方にね、送る記念品が出来上がったので、紹介しますね。マグカップでございます。これね、コシャジさんの奥さんに描いてもらった絵なんですけど、綴り合ってますかね。プニゲームズメンバー記念品ということでね、こちらをね、お送りしたいと思います。4名の方にはすでに連絡取ってるんでね、待っててくださいね。さあ、Amazon のね、欲しいものリストに入れてたらね、これをね、送ってきた人がいるんですよ。自分が飲みたいから、これを Amazon の欲しいものリストに入れろってわけのわかんない要求をね、受けてね、あ、まあ、欲しいものリストに入れとくかって入れたらね、送ってきた人がいるんですよ。これがね、クソまずいです。もうね、何して飲んだらいいか分かんないぐらいね、30本来てるんで。それとね、玉ねぎ送ってくれたんですよ。一緒にね。ほら、玉ねぎ。欲しかった、アッサム。これとね、カレーの、違う、カレーな気分か。それをね、30本送っていただきました。ありがとうございます。欲しいものリストは、概要欄にありますんで、ぜひ見てみてください。みんなでね、Amazon の、商品を共有するためにね、作ってる意味もあるんで、いろんなものが入ってます。わー、すげー懐かしい。このアッザムがさ、欲しくて欲しくて、アッザムリーダーだよね、正確には。これね、マゼラタックですよね。いや、好きだったなぁ。なんでこれが好きなんだろう。これガンダムですね。色が塗られてないんで、あれなんですけど。いや、いいっすね。正式名はアッザムリーダーでいいの？あ、ここにも書いてあるわ。ここにね、アザムリーダーって書いてあるけど。そういうことでいいのかな？マゼラアタックとね。いや、すごいっしょ。ガンダムこの大きさですよ。いやー、これはちょっと嬉しいっすね。まあ、こちら送っていただいたのはね、モコナさんでございます。ありがとうございました。片付けながら言ってるけどね。すいません。こっからね、購入品ですね。ブックオフで買ってきました。消滅都市のね、サントラっていうかドラマ CD か。こちらがね、500円でした。
スマホのね、ゲームなんですけれども、まあ結構ね、人気だったと思うんですよね。もうちょっとね、忘れちゃってんだけどね。で、ドラマ CD ということで、まあちょっと欲しいなと思ってね、買ってみました。まあ、ゴロゴロしながらね、ちょっとながらで聞くのに、いいかなと思って。意外とね、最近移動も多いからね、まあちょっとこれ聞きながらね、移動するのもありかなと思って、消滅としてございました。じゃあ次ですね、次はね、CM なんかっていうことで、マクロスフロンティアのさ、なんかあれなのかね、CM のソングなのかな。わからんけど、ちょっと面白そうだから、買ってみた。まあ、これはね、まあ、プレゼントとかに、してもいいと思うんで。こちらね。あ、これすごいね。オビアンに、オビアンケノービーに、裏絵描いてあった。あ、これはシングルなんだね。ちょぴっとしかデータ入ってないわ。そういうことか。もう本当に CM ソングしか入ってないぐらいだよね。ああ、そっか。価格もあれだ。シングルの価格になってる。なるほどね。まあこれもね、ちょっと聞いてみよう。じゃあ次ですね。こちらですね。あの頃の未来が聞こえますということで。これね、ゲームの音楽が入っている CD だったんで、買ってきました。よいしょ。お部屋もね、ついておりました。で、こちらの音楽ね、結構ファイナルファンタジーが多いんですけれども、まあ、ゼノギアスとかね、クロノトリガーとか、結構入っていたので、ちょっと聞いてみたいなと思って、購入してきました。状態もね、良さそうでしたしね。こんな感じでございます。サガもね、入ってるんですよね。サガ2が入ってるのかな。あと、聖剣伝説2とかね、入っているんで。これいいでしょ。これもね、まったり。これはね、お風呂で聴こうかなと思って買った CD ですね。いいでしょ。お風呂で、しっぽりね、聴こうかなと思って。まあ、プレゼントにしちゃうかもしんないけど。まあ、こちらでございました。というわけでね、もう一本かな。こちらでございます。これなんて言うんだろうね。コトラ。娘虎。なんだろう。これもね、マクロスフロンティアのね、CD なんですけど、そう、結構ね、私もマクロスフロンティア好きなんで、まあ CD プレイヤーでね、ガンガン聴こうかなと、いうことで。いや、これね、状態がいいんだよね。そう。これいいっしょ。いやさ、これ名曲が多いよね。そう、マクロスフロンティア。そこがさ、このアニメが気に入ってるところで、いいよね。でね、よいしょ。これね、またしまって。ゆっくりね。しっぽりね。これは、どこで聞くべきかな。ね、テンション上げるのをね、どこでやるかですよね。トイレかな。いや、それは違うか。というわけで、今回ね、
こちらをね、購入してきました。すごくまずいカレーな気分と、玉ねぎに似たアッツァムとね、あとゲーム音楽と、マックロスフロンティアでございました。というわけで、今日もご視聴ありがとうございます。よかったらね、チャンネル登録、コメント、評価いただければ嬉しく思います。いやー、たまにね、ブックオフ行くと、なんか買いたくなっちゃう。そういうお年頃です。